パート。なんかこう中心。でも子供とかが車椅子に乗せられた女性がボートから降ろされています。救助されました。いいじゃん。じゃあ、大丈夫ね。大丈夫？大丈夫、大丈夫。ああ、もう心配しちゃって。これガラスのなんか分かったんですけどね。こんにちは。いいですよ。はい。重いの手前に置いてきます。あ、すいません。あと一個だったんじゃなかったかな。